どうもこんばんは、ゆうと申します。よろしくお願いいたします。危ない。まさかのさ、あれだったんだよね。動画さ、終わってさ、挨拶して終わったらさ、まさかのさ、めっちゃ絡まれるっていう知らないやつに。でさ、やばいと思ってさ、一旦さ、メニューボタン押してさ、止めてたんだよ。そこまではまあ良かったんだよ。その後ね、とりあえず、バトらなきゃと思ったらさ、車めっちゃ、あ、ごめんなさい、来てた問題で、やばいね。危なすぎるだろ、ごめんね。もう始まって早々にだいぶ危険映像だったね。みんな気をつけてね、ほんと。ダメだよ。焦った。いやいや、リアルでなんか自分がしてるみたいでやだな。違うよ。それでやっぱ挨拶したっけ？改めまして、どうも、こんばんは、ゆのと申します。よろしくお願いいたします。別に急に人殴ったりとかしないからね、大丈夫だからね、みんな安心して。しかもこれどこ？全然わからないんだが、なんだっけ、ジャッジアイズっていうね、ゲームの方でね、遊んでおります。焦ったね。最初の画面、やっぱ一瞬カットしてもいいなと思ったもん。焦った。まあまあ事実だから、まあいいや。それで言うとさ、やっぱり結構ね、ガッチガチに最後までできそう。ワンチャンさ、なんだろうな、ライブ配信でやるのもいいなと思ってるから、ワンチャンもしよかったらね、ご意見もらえたら嬉しいかな。まあこんな感じで動画投稿にしてもいいし、なんか今基本的に、チャンネル登録者数を今、年内で1000人を目指してるから、参加型でライブ配信した方が伸びるイメージがあるから、基本的にね、参加型のゲームばっかりやってるからな。あ、ここなんだ。全然わかんなかった。立派な建物だな。そうそう、ここにいるおやっちゃん、おやっちゃんって誰だ、おやっさんに用事があるんだよ。おやっちゃんって誰ひどいな。あ、すいません、お邪魔します。びっくりした。おやっちゃんって誰ですか。焦った。ごめんなさい、ごめんなさい、間違えちゃったよ。規模としては今本人戻れたよ。おやっちゃんがちくさだな。俗に枝と呼ばれる。枝、そうなんだ。枝めっちゃ見てる、めっちゃ見てる。すげえな。俺にとってもやばいね。あ、めちゃめちゃ両手で持ってるスマホ、ちょっとかわいいな。矢上さんを落としました。あ、どうもお邪魔してます、すいません。久しぶりじゃねえか。あ、この人にもターボーって呼ばれてるんだ。みんなターボーって呼ぶよね、それで言うと。ねんだもんな。あ、そうなんだ、久しぶりに会うんだね。やばい、なんて呼んでた下の名前、ちょ見てなかった。あのな、三つぐくん、もしかして。おやっさんだけだからな。あ、そうそう、おやっさんごめんね。この事務所で俺を歓迎してくれてんの。そうだね、みんなすごい顔で見てるからね、怖いよ。そうかもな。あ、そうかもなんだ。なんでだよ。カイトはどうだ、元気でやってるか。あ、優しいね、気にしてくれてるんだ、元気だよ。例の件がなきゃ破門せずに済んだのに。例の件がよくわかんないんだよな。何があったんだろうね。あれこれ1年前か。あいつも俺には息子同然だった。もう済んだ話だろ。なんかね、そう、あったっぽい、よくわかんないけど、詳しいことは。お前んとこで元気でやってんならそれもいい。そうだね、元気が一番だと思うな。俺もカイトさんのことは兄貴だと思ってる。あ、本当。20年前あの人やおやっさんに会ってなきゃ、うん、俺も今とは別の人生だ。そうなんだ。相変わらずいいなお前は。あ、そうなの。ただみんなにすごい嫌われてる雰囲気すごかったけど。あ、すいません、どうもありがとう。それでこの歓迎されてねえ事務所まで来たの。言い方、言い方、歓迎されてねえって悲しすぎるわ。あれか。あ、やっぱ知ってるんだ。源田さんとこに弁護頼んだって聞いたわよ。うん、そうだよ。ターボも手貸してくれんのか。うん、カムロ町に協力会の拠点があるだろう。場所が知りたい。どこだ。そこの組員に聞きたいことがある。けどお前、うん、連中今相当ビリついてんだろう。それはビリビリしてるだろうよ。怖いよ。ちょっと話聞くだけだよ。嫌だよ、それすらも怖いよ。え、鼻から出すのすげえな。梶平グループって言ってたよ。あるな。え、知らないよ。よくは知らないけど。お、自分も知らないよ。関西の大手だ。で、その梶平系列で、KJ アートってのが占領通りにある。そうなんだ。ビル一棟、丸ごとその会社のもんでな。すごいね。協力会の連中はそこに詰めてんだよ。占領通りに KJ アート。KJ アート？まあマップに出るだろう。忙しいみてえだな。うん、ちょっとね、お忙しいね。そっちの事務所に遊びに行っていいか。うん。お忍びでよ。うん、いいよ、遊びに来ていいよ。ただ事前に声かけてね、いない可能性あるから。バイバーイ。おやすさんバイバーイ。元気でね。体に気をつけるんだよ。あ、びっくりした。もうめっちゃびっくりした。このさ、着信音系だけさ、なんでかわかんないけどさ、
海藤さん、もうさコントローラーからなるんだよ。この喋ってる時だから大丈夫なのにマジビビった。 KJ アートって会社な。あ、そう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 。てかなんでビデオ。じゃあ例の村瀬ってのも残りいいんだな。 あ、そうそう、向こうの、ね、電話の声もねコントローラーから聞こえるんだよな。ガチすごいよな。となると張り込みか。うわーすげえ。じゃあもしかしてドローンの出番か。ドローン好きだね。それもあるかもな。まあまあ可能性はね。了解だ。俺もすぐ KJ アートに向かう。はーい、また後でね。ゴチすげえな。で、あ、反対方向なの。こっちか。わかった、行ってきます。やっぱこの人ぶつかりそう。走るのがね、行けないの。じゃあどっから行くんだよ。マジか。そうか、マップにもやっぱり限界があるんだね。全然気づかなかった。あ、こっから行ける。大丈夫だよね。行け。あー、危ない。ぶつかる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 。これね、歩くとね遅いけど早く走っちゃうと大体ね高確率でね人にぶつかっちゃうから。あ、やばい、危ない、ぶつかるぶつかる。危ない、ぶつかっちゃう。あー、やばい、あー、やばい、やばい、ごめんなさい。大事件じゃねえか。大暴れだよ。ごめんね。あ、やばい、また自転車、バイク。危ない危ない。さすがにバイクは大丈夫か。あ、ぶつかるぶつかる。あー、やばい、なんかいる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 。見えてない見えてない見えてない、見えてないかな。目とかあってない。やばい、完全に矢印追いかけてきてる。マップ見て、矢印が明らかに追いかけてきてる。これはね、建物に入れたら大丈夫だと思う。なんかもう気持ちはチェイス。やばい、急いで早く。建物どこ、え、どこ、あ、ここ、あ、よかった、危ねえ。これさ、建物に入ったからって言ってさ、ダメだったらどうしよう。普通にさ、このさ、見てる間にさ、追いかけてきてたらどうする。うるせえ。早く出て。学んだから。さっきさ、自動的に出ると思ってちょっと待ってたもんね。あ、着いた着いた。あ、そうらしい。あ、見てる？どこにいるの？今どこ？あ、そうだよ、そうなるよ。後に向かって右見ろ。右？いないけどね。え？え、いなくね普通に。え、どこにいるの？あ、上？もしかして？え？どこ？あー、違うね。え、待って、誰か、そこやばくない？あれどういう状況？あ、え、この人たちめっちゃ気になるんだけど、この人たちめっちゃ気になるんだけど、けどさ、ミッション的な話で言うとここだよね。マトの人超気になるんですけど、すいません。俺も今そっちに行く。あ、何してんの？あ、すいません、ごめんなさい。いや、ちょっと待って、あれが気になりすぎる。これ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 。ん？これ何やってんの？あ、マッサージ中だったのか。びっくりした。なんか何してるんだろうと思った。大丈夫。それで言うと、この人はさ、何食べてるんだろう。これ調べられるんだ、他のことも。あ、猫カフェなんだ。あーね、なんか食べてるのかと思った。全然違うじゃん。え、めっちゃ見てない？気のせい？何？怖いよ。え、何？見てるわけじゃないの？おー、びっくりした。めっちゃ怖いじゃん。おー、びっくりした。あ、なんだっけ？あ、そのまま入ればいいのか。あ、じゃあ合流したいのか。そっちね。あー、びっくりした。え、これどっから上に上がるの？これそのままさ、こっからさ、上に、あー、右に階段あったわ。気づいてなかった。びっくりした。どこにいるんだろうと思った。やばい、壁にめっちゃぶつかっちゃうな。あ、やばい、ごめんなさい、ごめんなさい。ネッカフェか。ちょっと入りたいけどな。ネッカフェとかってさ、100% さ、引っかいたりとかさ、してこないのかな。まあ、人懐っこい子ばっかりなのかな。なんか行ったことないからわかんないんだよな。気になるけど。まあ、見るのは好きだけどな。触るの怖いからな。お待たせ。お待たせ。なんで話しかけられない？いたいた。ここから KJ アートがバッチリ見える。うん、見えてたね。ビルの中は、確かに極道らしいのがうろついてたぜ。マジ？ちょっと見てないから知らなかったな。わー、怖いね。やだね。村瀬は、いたか？見当たらなかった。ああ。さっき鳩飛ばしては見たんだよ。そうか、飛ばしてくれてたんだ。ん？しっかり見た？ちゃんと見てないの？ああ、一応な。こいつ、一応なのかよ、おいおい。もう一度飛ばそう。ああ。今度は俺がやってみよう。え？自分で運転できるの？お手本見せてやんないと。言い方。ああ、ポーズメニュー、ドローンアプリからドローンを飛ばせるようになりました。フライトドローンを飛ばすことができます。なんだろう、カスタマイズか。ドローンをカスタマイズすることができます。現時点では選択不可、OK。何これ、レースレコード ?D リーグの戦績を確認することができます。現時点では結局不可ばっかりじゃないか。オプション。操作方法などは変更することができます。OK。ドローンを動かすには、あ、なんて感じだ、今読めなかった。うわー、これか、超難しそうじゃない？このフライトでしょ。あ、びっくりした。これが村瀬の写真。あ、そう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 。ビルの窓越しに村瀬がいないか、確認できればいいんだけどよ。わかるのかな。え、
カメラ、ドローンの移動を、調べる、調査やめる、拡大。うわー、これ覚えられるかな。まあ、いっか。ドローンサーチモード。ドローンを操作して、画面の右側に表示されている調査目的をヒントに調査を進めます。だからさっきのおじさんの顔を見つけたいんだよね。あーね、R2 を入力すると、その場所を注視することができます。だから多分、ズームになって、みたいなことだね。あー、まあ、なんとかなるだろう。ちょっと画面用意するタイプじゃない、これ気持ち悪いよ、これ。苦手だ、フラフラするな。あ、うまくね、急に。あれ、KJ アートってどれだった？ちょっと視点変えたいな。あ、こうか。気持ち悪い。最悪。どうやって下に下がるの？下への降り方がわかんない。下にどうやって下がるの？危ない、ぶつかる。危ない、お前絶対高いだろ。ちょっと待って、これどうやってさ、降りるの？下に降りたい。高さはさ、変えられないの？言いたいことわかる？ちょ、泣くね、普通に。危ない。なんでだ？ちょっと待って、カメラを、あ、高さは、この高さって決まってんのかな？それで言うと。やべえ。画面揺れが著しいんですけど、すいません。うわぁ、気持ち悪い。いないよね、全然普通に。あ、下がれるわ。こうか。あ、誰かいる、誰だおめえ。まあでもこの人じゃ、あ、危ねえ。ドローンが終わる。危ない、ああ、ごめんなさい。壊れちゃう。危ない。そういうことか。めっちゃわかった。うえ最悪。うわぁ、ガチウケるな。最悪すぎて草だな。ちょっと待って。これね、移動とね、カメラで、同時にね、できないんだよ。こうやってカメラを向けるんだったら、どこだ？下がって、みたいな。もう最悪だなぁ。もう。いないし、全然。ちょっと待って、ドローンだけガチ誰かやってほしいわ。これ向いてないな。誰もいないじゃん。なんでこんなに誰もいないの？これだよね。KJ アート合ってるね。とりあえず、ここさえ分かれば、あとは順番に上から上がって、逆だ、上に向かって上がってだね。やべえ、おめえ気持ち悪いよ、これ。けど、誰もいなさそうじゃない？普通に。マジで？全然いないよ。ここがなぁ、めっちゃ怪しいけどなぁ、正直な話。ここ。なんでここだけさぁ、全然さぁ、あれなんだろうなぁ。でもいないよね。いないね。誰もいないよ。そう、ここにね、人はいるけど、多分ね、この人じゃないんだよね。どこなんだろう。いないよな。これは。いないね。もうちょい上？怪しい。いなくない？これは。いないよなぁ。まだ上ってある？上って奥じゃ、あ、猫。猫だもんなぁ。なにこれ。人、全然いないけど、マジ？どこだ？誰もいなくない？このさ、目線1しかやるのやめない？めんどくせぇなぁ。でも全然いないぞ、ガチで。こんなさ、下にいるか普通。そうか、この辺は建物だからってことか。けどやっぱりさ、このさ、どっかってこといなくない？無理じゃない？いないよ。中に入ってってこと？さすがにそんなわけないよね。入る？入らないよね。無理じゃね？
いないよ。けどさ、なんかさ、扉とかさ、選択肢あったじゃないか。扉を選べってことなのかな、最終的な話。これこれこれ、こういうの。お、ここはやったあと豪華な部屋だなみたいな書いてるもんね。でも関係ないもんね。下降りる？これさ、むずくね？うわー、マジで苦手すぎる、こういうの。やばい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 。あー、でもこの人はね、別人だと思うんだよね。あいつ、あんなところでこそこそ本なんか読みやがって。そうそう、何の本読んでるんだろうね。気になるね。面白いのかな？面白かったら教えてほしいけどね。そうそう、ここはね、この部屋が全然見えないんだよな。でもさ、そういうことじゃないもんね。怪しい。やべえな。ちょっと待って。むずいよ、操作が。あ、やばいやばい、間違えた間違えた。そこ扉とか調べられないの？あ、これになるのか。ここはブラインドがかかってて中が見えそうになる。そうなんだよな。無理じゃない普通に。今日さ、一応さ、なんかさ、横から見ようと思ったらさ、いけそうだけどね、無理なんだよな。でも無理じゃね普通に。ここ？あとは。ここか。なんだ？やばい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 。ちょっと待って、下手すぎるな。ちょっと待って、ちょっと待って、ちょっと待って。この辺は、あ、なんか調べられるっぽいわ。ここは事務机が並んでるな。下っ端の村さん見当たらないな。他を探そう。やべえ、こんなに探してるのにいないよ。なんか調べられるわ。ここは入り口か。ここには村瀬はいないか。いないよ。全部いなくね。あ、屋上とかってこと、それで言うと。屋上かあと非常階段しかないもんね。ガチ気持ち悪いな。おー、画面映しちゃうよ。何が光ってんのあれって、あんなに。あ、やべ。わからないな。この辺って何も調べられるものがないね。やばい、ゴミ箱あるけど。なんだろうな。先日猫の鳴き声がめっちゃ気になるけどね。おー、気持ち悪いよ、やめてよ。猫。あ、かわいいね、猫。いや、猫はさ、かわいいんだけどさ、こっち誰もいなくない？あ、こっちの方とか行けるのか。あー、何にもないよね。こことか開けられないの、それで言うと。やばいなぁ。上。なんてこんな時間かかるんだ。これどうなってんだよ。やばいよ。一生見つからなくない？誰もいないよ。マジ？待って、一旦この動画終わって、ちょっと調べるか。これ一生見つからねえぞ。言うの全然見つけられない問題。終わろう。というわけでね。ウケるな。こんなに探して見つからないことある？ゆの心が折れるの巻。年内にね、チャンネル登録者数の、ね、1000人超え目指してるんでね、ぜひともチャンネル登録してもらえたら嬉しいでございます。友達とかね、家族とか、まあ別に誰でもいいけど、こういう人いろいろ宣伝してもらえたら助かります。YouTube 以外で言うと、Twitter、TikTok、インスタって、おのおのね、概要欄の方にリンク貼ってあるんでね、そっちの方からね、フォローしてもらえたら嬉しいでございます。というわけでね、ご視聴いただきましてありがとうございました。チャンネル登録、高評価、コメントの方もお願いします。またねー。